こちらアメリカのアケダクト競馬場から国際重賞競争をお伝えします。いよいよ発走です。スタートしました。タッチゴールド、これは好スタート、綺麗なスタートを切りました。ダッシュよくタッチゴールド行きました。続いて前へ行くのはイルーシブクオリティ、さらにはタイムトゥマスク、5番オーサムアゲイン、その後ろグランプリイレブン、どうやら後ろからになりそうです。前に戻りましょう。先手を取ったのはタッチゴールド、その隣にストレートハイネス、タイムトゥマスク、それに続いています。オレンジの帽子イルーシブクオリティ、その後ろパーシャンハンター、そのうちに続いています。その後ろにオーサムアゲイン、ピンクの帽子サンライトアプリート、その後ろすぐ後ろにハイフレンドエクセル、その外からサイクルトゥルース、オレンジの帽子サンフォードメイク、その後ろ先頭は依然としてタッチゴールド、ストレートハイネス、ほとんど差がありません。イルーシブクオリティ、3番手 MI ブラン、ぐんぐんと差を詰めてくる。後続集団も追い上げにかかります。さあ先頭はタッチゴールド、離れてストレートハイネス、その外からはイルーシブクオリティ。最終コーナーをカーブして直線コースに入りました。先頭変わってオーサムアゲイン、カバーを一気にちきります。2番手はハイフレンドエクセル、完璧です。圧倒的な強さを見せましたオーサムアゲイン。1着2着はハイフレンドエクセル、勝ったのはオーサムアゲイン、見事な勝利です。短い直線に入って後続は届くかどうか。先頭変わってアメージングレース、アメージングレース、先頭京都シティ、アメージングレース、アメージングレース、わずかにアメージングレース、体勢有利。これは際どい勝負。ゴールの瞬間もう一度 VTR で確認してみましょう。さあ直線に入りました。これからの勝負。先頭変わってオリーブブランド、オリーブブランド、先頭2番手はオリーブブランド、懸命に追いすがります。やはりカワチウォール先頭だ。残り 200m、 後続を大きく引き離しました。残り 100m、 これは強い。2番手はオリーブブランド、カワチウォール、この馬で決まりか。カワチウォール独走、カワチウォールぶっちぎりです。カワチウォール1着2着はオリーブブランド、これは物が違う。カワチウォール、京都競馬場、本日の第5レースの発走です。スタートしました。各馬まずまずのスタート。まずは先行争い、何が行くでしょうか。ジェイドギャル前に行きそうです。これに続くのがスプリングパール、並んで4番エリモミラクル、すぐ後ろにブリリアントロード、
最後方追走はウィングアロー、果たしてどのあたりから仕掛けるでしょうか。各馬砂煙を上げてかけていきます。もう一度先頭から一気に先頭に立ちました。6番東証ファング並んで2番ジェイドギャル、スプリングパール、それに続きます。前は東証ファング、2番手はジェイドギャル、スプリングパール、3番手大外から黄色の帽子ウィングアロー伸びてきた。後続集団も追い上げにかかります。4コーナーをカーブして、さあこれからです。ここで先頭に立ったウィングアロー、あと 200m、 後続は遥か後方、残り 100m、 後続は大きく離れました。2番手は東証ファング、ウィングアロー独走、ウィングアローぶっちぎりです。ウィングアロー1着、2着は東証ファング、これは桁外れの強さだ。ウィングアロー4コーナーをカーブして、さあこれからです。最後の追い比べ、先頭はセイウンスカイ、残り 200m、 先頭はセイウンスカイ、セイントブレイズ必死に追いすがります。セイントブレイズ追いすがります。先頭はセイウンスカイ、1着でゴール。セイウンスカイ1着、2着にはどうやらセイントブレイズ、1番人気に応えました。セイウンスカイ見事です。今年も東京競馬場の芝 2400m に世界の一流馬が集結しました。海外のトップホースを相手に、ここはぜひとも日本馬の力を示したいところです。
さあ、いよいよ国際 G1 ジャパンカップの発走です。さあ、最後は大外枠のクロスエリートゲートに入って体勢が整いました。スタートしました。勢いよく飛び出したのはファビラスラフイン、キングオブダイヤ。この馬も好スタートを切りました。石のサンデー、前に行きそうです。オスカーシンドラー、それに続いています。さらにはファビラスラフイン、14番、キングオブダイヤ、その後ろシルクジャスティス。後方からもう一度先頭から見ていきましょう。先手を取ったのはつくばシンフォニー、オスカーシンドラー、すぐ後ろその外にステイゴールド、赤の帽子、インターライナー、その後ろすぐ後ろにキングオブダイヤ。この辺りで各馬第1コーナーから第2コーナーへ向かいます。1番人気のナリタブライアン、現在馬群の中ほどにつけています。もう一度先頭から、先手を取ったのは石のサンデー、緑の帽子ファビラスラフイン、その後ろつくばシンフォニー、すぐ後ろ 1000m を通過しました。少々ハイペースというところですが、先行馬への影響はどうでしょう。先頭から最後方までおよそ10馬身、よどみのない展開になりました。では前の方から、先手を取ったのはファビラスラフイン、その後ろにつくばシンフォニー、さらには石のサンデー、間が空いてインターライナー、並んで10番、オスカーシンドラー、ステイゴールド。この馬もこのグループ、キングオブダイヤ、すぐ後ろ合計機を通過していきます。前はファビラスラフイン、つくばシンフォニー、ほとんど差がありません。石のサンデー、3番手成田ブライアン、いい位置。果たして先頭を捉えるか。ここで先頭変わりました。先頭はつくばシンフォニー、差はほとんどありません。2番手はつくばシンフォニー、追いすがります。ファビラスラフイン先頭、残り 200m、 成田ブライアン伸びてきた。ファビラスラフイン必死に追います。2番手はステイゴールド、成田ブライアン先頭だ。成田ブライアン1着、成田ブライアン完勝。成田ブライアン1着、2着はピルサドスキー、これが絶対王者だ。成田ブライアン。4コーナーをカーブして、さあこれからです。さあ、先頭に立ったのはマサラッキー、残り 200m、 先頭はマサラッキー、残り 100m、 マサラッキー先頭。2番手は進行フォレスト、マサラッキー1着、マサラッキー完勝。マサラッキー1着、2着は進行フォレスト、1番人気に応えました。マサラッキー見事です。